は、インターン生の上杉京香です。世界には様々な宗教がありますが、その中でイスラム教というものがあります。今回はイスラムの女性の衣装について説明します。イスラム女性と言われてまず連想するのは、頭に巻いたスカーフのようなものだと思います。これはヒジャブと言われています。インドネシアではジルバブと呼ばれます。イスラムには頭には神が宿っている、女性は肌の露出を控えるという考えがあり、それに基づいてこのように髪や首を隠すスタイルが浸透しました。信仰のための服装と思われがちですが、彼女らにとってはむしろ一種のファッションとして認識されているようです。この写真はカラフルなジルバブを巻いてショッピングをしている女性たちです。このようにジルバブの色や巻き方で個性を表現できます。この写真はイスラムファッション店ゾヤのジルバブコーナーです。色とりどりの美しいジルバブが陳列されています。撮影された当時は腰までかかる長いジルバブがトレンドだったようです。今では若手のファッションデザイナーが若者向けのおしゃれなジルバブをデザインするようになったり、巻き方のバリエーションを紹介する動画が作られたりして、ファッション好きな若者を取り込み、インドネシアでは半数の女性がジルバブをまとうようになったそうです。これに対してジルバブの本来の模様とは変わっていくと、うやむを漏らす年配の方々ももちろんいるようです。しかし彼女らの信仰心に変わりはなく、むしろおしゃれなジルバブをまとうことで彼女たちの宗教や文化への愛情が深まったという女性もいます。大切なのは見た目だけではありません。他のことにも通じる考えです。今回はここまでになります。次回もお楽しみに。